快速京都方面安行きです。新大阪を出ますと茨城、高槻、川崎終点の八つまで各駅に停車をいたします。電車は7両到着します。足元丸く1台と7台3番乗り場、電車が通過します。ご注意ください。
これが校舎側の稲際です。13時11分、旧赤月駅は3番乗り場から発車します。電車は7両到着します。次に3番乗り場、電車が通過します。ご注意ください。まもなく3番乗り場、電車が足元、丸印、1番から7番で2列に並んでお待ちください。
ビル1番から7番で2列に並んでお待ちください。3番乗り場、電車が通過します。ご注意ください。13時35分発、高槻行きは3番乗り場から発車します。電車は7両到着します。足元丸く
3番乗り場を電車が通過します。ご注意ください。13時50分普通高槻行きは3番乗り場から発車します。3番乗り場を電車が通過します。ご注意ください。14時5分発普通高槻行きは3番乗り場から発車します。電車は7両到着します。足元に歩きる1番車
3番乗り場を電車が通過します。ご注意ください。14時20分発、高槻行きは3番乗り場から発車します。3番乗り場に電車が参ります。ご注意ください。14時
26分間、高槻行きは3番乗り場から発車します。足元丸印1番から7番で2列に並んでお待ちください。階段上がった2階の中央改札は南出口ではございません。ご注意ください。3番乗り場を電車が通過します。ご注意ください。14時35分間。
ミルクに並ぶ3番乗りだから発車します。電車は7両到着します。足元丸く1番電車が通過します。ご注意ください。3番乗り場、電車が通過します。ご注意ください。
京都行きが7両で参ります。危ないですから黄色い点。3番乗り場からすぐ京都行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。足元丸印1番から7番で2列に並んでお待ちください。次に3番乗り場、電車が通過します。ご注意ください。3番乗り場、電車が通過します。ご注意ください。15時5分発、京都行きは3番乗り場から発車します。3番乗り場から発車します。足元丸印1番から7番で2列に並んでお待ちください。
3番乗り場を電車が通過します。ご注意ください。3番乗り場から発車します。電車は7両で到着します。足元丸印1番から7番で2列に並んでお待ちください。暁行きは3番乗り場から発車します。電車は7両到着します。足元丸印1番から7番で2列に並んでお待ちください。
3番乗り場を電車が通過します。ご注意ください。15時35分発普通京都行きは3番乗り場から発車します。足元丸印1番から7番で2列に並んでお待ちください。まもなく2番乗り場で15時33分発普通坂本線に新線が運行まもなくです。足元です。3番乗り場を電車が通過します。ご注意ください。15時50分発普通
車します。着いた。15時56分から高槻行きは3番乗り場から発車します。まもなく2番線に15時56分発西岡市新島7両で危ないですから運転席にまでお止めください。2番線に電車が止まります。ご注意ください。高槻行きが7両参ります。危ないです。